せーの、ピア関西版ウェブをご覧の皆さん、ドバルドバロンのボーカルギターミヌです。ドラムの中原です。はい、今回、2015年の10月21日に、アトム、僕らのセカンドアルバムが発売しました。発売しました。はい、カナダのモントリオールで録音してきました。はい。しました。今回いろんなミュージシャンに参加してもらって、モントリオの空気がたっぷり詰まってると思うので、ぜひ聴いてみてください。はい。はい。で、2015年の11月8日から2016年にかけて、この発売してアトムツアーが行われます。はい。で、大阪は2016年1月の17日の日曜日、コンパスでライブをします。はい。いろんなたくさん楽器を持って演奏するので、ぜひ、遊びに来てください。はい、大阪の話か。君大阪好きだろ。大阪はもうお世話になりまくりなんですけど大阪すごい、ね、夜深夜の5時ぐらい。ライブの話じゃねえんだ。そう、もういろいろ、いや、ライブ終わった後もだよ。そういろいろ反省会とかね、いろいろ話して一回あるっていう、うん、大阪は特に深い夜になることが多いんですけど、ライブもね、ライブもね、いいライブが多い、ね、いいライブが多い。これの皆さんも楽しかったね。そうだね、うん、お客さんもすげえ盛り上がってくれて、うん、すごい毎回大阪はいいライブになります。はい、アトムですね、アトム、はい、買ってください、ぜひ。ロットバルトバロンでした。またまた。